はいどうも、 TikTok フォロワー数1000万人の内山さんと秋社長こと上野明です。今日の話題は何ですか？ TikTok で伸びなかった動画は消すべき？プロが解説していきます。いや、これめっちゃ気になってます。いや、マジでこれ結構言っちゃいけないことかもしれないよ。大丈夫？いや、あの本当に今日気になってきてるんで、あの僕がシンプルに聞くためにこの題材撮ってるんでね。うわー、すごいいい題材ですねこれ、うん、多分もう今日はもう前置きをみんな気になってると思う、はい、僕も気になってるから、みんなあの気になってるから、はい、前置き終わり。それではやっていこうと思うんですけども、はい、このチャンネルではですね、世の中の詐欺コンサル業者を低くするために、我々現役のインフルエンサーが正しいショート動画の攻略情報を発信しております。詐欺に引っかからないですね、自衛のためにですね、チャンネル登録を今のうちにしておいていただけると嬉しいです。ということで、それでは早速やっていきましょう。どうぞ。結論、伸びなかった動画は消すべき。やっぱさ、そうか、なんかみんなインフルエンサーはそう言いますよね。いや、まあ結論ね。なんで？いろいろ要因あるんですけど、一つは案件を取りづらくなっちゃう。ほう。10万フォロワーいるアカウントがありますと、ちらほら伸びなかった動画があったときに、まあ、いわゆる、まあ、代理店とかがこういうインフルエンサーがいるんで PR どうですかって言ったときに、おお、いいじゃん、どれどれ再生数、フォロワー数10万人、多いじゃん、どれ再生数は、あれあんまり取れてないじゃん、うんうん、っていう見え方があるから、まあね、この2万とか1万とか伸びなかったやつはね、あえて消して、まあ、10万再生、10万再生、10万再生、パッと見で再生数はしっかり取れてるアカウントだね。まあ、けど投稿頻度はまあ、もちろんバラつきあるけど、おいおい、投稿してるじゃんっていう見せ方をするために消す人がいますね。僕これ嫌い。内山さんこれやってるんだとしたら、その場で殴ろう。怖いです。いやいやいや、これいいな、そのやり方。だって詐欺じゃん、それ。いや、そうっすね。その、僕は、ぶっちゃけよ。企業案件ほぼもらってないんで、そうですね、もうこれはやってもやらなくてもどっちでもいいんだけど、僕も実際は企業案件とか関係なくたまに消してます。こっち聞きたいですよね。僕今のそのなんか企業とかブランディングのためになんか消してくのはちょっとなんか見てて嫌だ。それ詐欺じゃん。いやけどやってる人いっぱいいるよ。なんか人騙してる。やだやだ。次行こう。2つ目、内山さんはなぜ消してるのか。そうでしょ、だって企業案件あんま受けてないんじゃないですか。そうっすね。とは別に今のブランディングだけじゃないってことですよね。そうですね、これもいろいろあるんですけど、アルゴリズムにちょっと引っ張られちゃうことがあるんですよね。引っ張られるとは、大体まあ10万再生、10万再生、1万再生、これもう僕の感覚っすよ。この1万再生が足引っ張ってなんか再生数下がっていっちゃうんじゃないかなっていう気持ちと、僕はこれめっちゃ面白い、絶対伸びるぞって思ったやつがたまに伸びない時あるじゃないですか。で、僕がめっちゃ伸びる、投稿した伸びなかった、これってこれもう僕の自己満なんじゃないかなって思っちゃうんですよ。一般的な人は全然面白くないじゃんってこれ数字で結構 見ちゃう人なんで、あ、俺は面白いと思ったけどこの動画あんまり面白くなかったんだってなって、まあ、僕を新しくフォローしてくれた人が伸びなかったやつをおすすめに流れてみたり、僕のプロフィールからあんまり再生数伸びてないやつ見られた時に、いい動画じゃないものを見せてしまってるんじゃないかっていう、このもどかしさ一旦消します。これ難しいね。だけどよ、これ伸びなかったとしても消さない場合もあるのよ。おう、これはちょっとまた次行っちゃうかな。っていうか普通に僕消した方がいいと思ってる派なんですよ。はいはいはい、はい、これなんでかっていうと、僕ブログとかで集客するのがすごい得意なんですけど、うん、ブログ書いた時に伸びなかったブログ僕結構非公開にするんですね。あ、はいはいはい、でこれはアカウントパワーっていうのがブログの業界ではあって、はいはい、これ何言ってるかっていうと、全てのこのブログに対して1個でもまあ弱いブログ記事があって、それを見た瞬間にみんながさ、あの離れちゃうと、あ、このブログサイト全体的にあんまりいいサイトなんじゃないっていう感じになっちゃうっていうか、そういう風になってるのね。まあ、だからこれって別に YouTube も TikTok も全部同じで、であの前回の動画でも言ったんですけど、あの1本でも面白くない動画があったら、その動画全体が面白くないってみんな思うじゃん。そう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 、だから伸びなかったってことは、あのまあ僕たちは面白いと思ってるけど、視聴者が面白くないと思ってるんだから、それは消した方がいいものだけが厳選されて残るから全体的に伸びるよねっていう、そういうロジックでやってます。あ、その通りです。
さすが秋社長、言語化が。ごめん、もうこれ思いが詰まりすぎてね、ちょっといっぱい話したいんだけどね、一言で片付けてくれました。3つ目、伸びなくても消さない場合があります。ほう、まあいわゆる TikTok で後伸びってあるよね。そうね、あるじゃないですか。そうね、ね、確かにアルゴリズムで動画もすごい面白い、絶対伸びる要素はあるけど、なんか著しくいつもの動画の再生数より圧倒的に低い場合がある。アドバンだ、アルゴリズムがなんかで伸びないようになってるぞってやっぱなっちゃうんで、一旦放置します。僕はね、場合によるんだけど、再生の伸び見ながらだけど、1日から3日、まあ、ものによっては1週間を様子見て、それでも伸びなかったら消します、うん、僕の場合なんですけど、めっちゃ渾身の動画やむを得ず消しました。まあ消すっていうのは非公開の方がいいです。動画削除じゃなくて、みんななるべく非公開にしてください。そうですね、これもアルゴリズム的に消すはちょっとあんまり良くない。そうですね、で非公開にして同じ動画をまた再投稿してみてください。基本 TikTok とか YouTube って再投稿ってあんまりよろしくないんですけど、うん、この著しく伸びなかった動画は、これも僕の感覚ですよ、 TikTok でそもそもこれ投稿されたっていう認識がされてない動画なんじゃないかなって思ってるんですよね。今週の動画投稿しました、めっちゃ再生数低い、え、なんで、えぐいほど伸びなかった、非公開にします。同じ動画また時間明けて投稿します、めっちゃ伸びましたっていうことが結構あるのよ。3日くらい放置した後に後からめっちゃ伸びましたっていうパターンもあるんで、本当に渾身の、いやこれめっちゃ頑張ったしめっちゃ伸びると思ったんだけどなっていう渾身のやつは残してください。だけど、まあ、ワンチャン伸びるかなで作ったけど伸びなかったってやつはすぐ消して大丈夫。そうですね、でこれ消してってさっきから言ってますけど、これ削除じゃなくて非公開ですね。非公開じゃないとちょっとアルゴリズム的に良くないよっていうのはあって、でこれ再投稿すればワンチャン伸びるって僕も結構それ経験あるんですけど、ブログで言うとこれフェッチっていう作業があるんですよ。ほうほう。で、あのこのブログのフェッチっていうのは何なのかっていうと、ブログの記事を書きましたよって Google に教えてあげる作業があるんですよ。へー。普通にその TikTok とかだったら投稿しましたで、TikTok も気づいてるじゃないですか。投稿したんだなって。で、ブログだと、ブログ書いただけじゃなくて、その後にフェッチっていう作業をすると、その投稿しましたよっていう、そういうシグナルを送れるんですね。ただ、TikTok ってフェッチ作業ないじゃないですか。投稿しただけじゃないですか。そうですね。フェッチができないから、TikTok 出したよっていうシグナルを自動的に送るしかできないから、再投稿以外に、そもそも手段がないっていう。いや、そうっすよね。ブログの場合は、フェッチがあるから、まあ、ブログ書きました。でフェッチしなくてもいいんですよ、うん、あっちが勝手にね呼び込んでくれることもある、うん、ただそれでもなんかあれ伸びないぞって思った時にはフェッチをして、いやいや俺投稿したよっていうのを、まあ今の TikTok でいう再投稿みたいなことを自動的にできるようになってるから、ブログだとそれができるよみたいな、そんなお話です。いや、そうですね、ありがとうございます。もう一言でまとめてくれる。4つ目、消さないんだったらタイトルとサムネを変更しましょう。YouTube とかは結構昔からあるやり方なんですけど、まあ、TikTok も最近導入されて、後からサムネイルと投稿文を変更することができるんで、まあ、そこを変更してって感じですかね。うん、僕、結構、汚物とか襲われるっていうあの感じ使ったり、まあ、殺されるももちろんあるし、死ぬとかはダメなんですけど、あ、このワードのせいで伸びなくなっちゃってんじゃないかなとかいう動画結構あるんですよ。うん、いじめとかも僕使っちゃって、そうだ、いじめられた女の子の動画だっていう動画を出したらめっちゃ伸びなくて、で、まあ、このタイトルを変えたらめっちゃ伸びたんですよ。なんで、ちょっとこのタイトルと重ねて再生数引っかかっちゃってる時があるんで、これ変更して再生数元に戻してあげるといいかもしれません。うん、確かに動画の中身自体じゃなくて、そういうタイトルとかのせいで伸びてないってパターンですね。そうなんですよね。それもあるかもしれないんで、ね、見直してみてください。はい、ということでですね、今日は TikTok でバズらなかった動画は消すべきプロが解説ということでやっていったんですけども、この動画の最後にですね、めちゃめちゃ有益な情報を話しますので、まだ動画を閉じないでいただけると嬉しいです。いやね、正直消すの心傷つきますよね。いや、そうなのよ、自分が頑張って作った動画が伸びないとうっってなっちゃうし、 TikTok 始めたての人とか結構それ怖くて動画作るのがはーってなると多いんだけどね、大変
まあ気持ちはね、僕たちももう重々分かってるし、それをもう本当に苦しいと思いながら消してるんで、まあ僕たちも同じなんでね、皆さんもね、ガンガン消していきましょう。まあこの消す覚悟を持って動画作るっていうの結構マインド結構大事なんで、あ、逆にね、もう最初からね、あ、そうまあまあまあ、まあけどやっぱそういう意味でも含めて、まあ動画毎日投稿してみて、まあ、カロリー1時間ぐらい取れるの作ってどんどん出して、伸びなかったして伸びたらよしっていう感じのね、マインドでちょっとやっていけると気も楽になるんでね。そう、結構いるのよ、メンタル崩壊する人、うん、あのフォロワー数10万超えとかの人で、めっちゃイケイケの人、あの再生数も10万、20万、30万再生が当たり前っていう人がたまにあるんですよね。めっちゃ下がってクラムジョンジョンっていう人は結構いるんで、まあメンタルケアって意味も含めて、ね、気軽に消す勇気っていうのがね、結構大事かなと思います。消したってまた投稿すればいいんだから。そう本当これぐらいの、ね、メンタルでやればなと思っております。さて、動画の最後にある有益な情報っていうのは何でしたっけ。はい、こちら TikTok 攻略チャンネルバズ発行、最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。最後まで見てくれたあなた、世の中の詐欺コンサル業者からあなたを守るため、 TikTok フォロワー数1000万人の内山さんと秋社長が無料の素敵なプレゼントを皆さんにお送りいたします。今からですね、流れる動画を見れば1分でですね、受け取れる、そんなプレゼントでございますので、ぜひ受け取ってみてください。それでは動画が流れます。どうぞ。この動画を見て SNS マーケティングに興味を持ったそこのあなた、概要欄から SNS マーケティングチャンネルバズハックの公式 LINE を登録してください。 TikTok のテロップの入れ方、 TikTok で稼ぐおすすめの方法5選、 TikTok を IP アドレスでバズらせるヤバすぎる裏の TikTok のバズる方法を解説するやつのやり方がいろいろと、その他これだけの特典がですね、無料で受け取れます。本当に無料なんです。え、じゃあ受け取らないなんてもったいないじゃん。僕もそう思うんですけども、実際ね、行動に起こす人ってのはほとんどいません。そのままブラウザバックしたって人生何にも変わりません。せっかく動画を最後まで見てくれる熱心なそこのあなたは、ぜひ LINE 登録して無料プレゼントを受け取ってください。また無料プレゼントとかもどうでもいいから、秋社長と内山さんにすぐにでも直接 SNS を教えてもらいたい、 SNS 運用をしてもらいたい、 SNS で有名にしてほしいっていう方は、概要欄からホームページに飛べますので、そちらから直接お問い合わせしていただけると嬉しいです。それでは今日も最後までありがとうございました。実際行動できる人はなかなか少ないんですけど、あなたとお会いできることを楽しみにしています。ありがとうございました。ぜひね、行動していただけると嬉しいです。楽しみにしております。バイバーイ。